ごめんなさい、めっちゃあくびした。はい、 AKB48 チームメイト愛媛県代表チーム42の高岡薫です。よろしくお願いします。はい、今日はねちょっと急で悪いんですけれども、ちょっと30分ほど的な配信をします。ちょっと夜が配信できるか分かんなくてね。さてさて、今日は雫公演が夜にあります。はい、それを頑張りたいなと思っているところでございます。お腹すいた。もうちょっとでお昼ご飯を食べるんですけど、皆さんは今日のお昼ご飯は何ですか？お腹すいたから唐揚げ、牛丼、皿うどん、いいね。皿うどんってさ、長崎のなんか名物じゃなかったっけ？あれ皿うどんってそうじゃなかった？結構パリッパリな麺のやつです。マジでお腹空いた。やばい、マジでお腹空いちゃった。早くご飯食べたい昨日はちょっとアラームかけずに寝ちゃったんだけど、でも7時間ぐらいは寝れたと思う、おそらく。今夜8階で会えますね。あ、見に来てくださるんですね、公演。待ってます。
と今マジで頭がお腹すいたで、お腹すいたっていう思考で埋め尽くされています。早くご飯を食べたいですそういえば今日はツインテールの日みたいですね。まあだからなんだって話なんですけど、あんま関係ないけど、なんか今日さっき髪の毛を櫛で研いだらめっちゃ静電気すごくって、なんかこんなに静電気バチバチなるのも久しぶりだなっていうぐらいにはめっちゃ静電気きた。そうダメだ本当に今ね、もうね頭がお腹空いたっていう思考で埋め尽くされてしまっているわ。私お昼は焼き魚の予定です。マジでもうお腹すいたしか考えられんわ。こんなにお腹すくなんてことある？マジお腹すいた。やっぱ朝ちょっと少なかったかな。そう今日は公園だからね、ちょっとネイルを自分でしました。ちょっとねあの透明なやつだから可愛いでしょ。イエーイ。あんまりね慣れてないからちょっとね変なとこ汚いなって思うとこもあるんですけど、そう。夕飯じゃないお昼の時間早くしよっかな。だいぶお腹空いちゃってるんだよ。そうやっぱ朝ちょっと少なかったな。桜貝みたいで可愛い。あ桜貝なんだ。桜貝ちょっとパッとあのあれだってピント来なかったから調べる。なんとなくは分かるけどちょっとちゃんと見とこう。あなんか思ったよりピンクだね。でも確かにあのなんか表面の感じがちょっと桜貝っぽいよね。まあ、またそのこの画面で見たらあれだけど実際いや実際見てももうちょっと桜貝よりもうちょっとピンクちょっと少しちょっと濃いめ暗めのピンクって感じですね。そうこれはね私のあの好きなキャラのなんか目の色にちょっと近いなって思って買ったやつなんです。そうハンターハンターのビスケなんですけど、まあ、ビスケそのビスケのあの、まあ、ハンターハンターって2回アニメ化されてて2回目の方のビスケの色なんだけど、これって目の色がちょっと似てるの。若干実際のビスケの方がちょっと濃いめではあるとは思うんだけど
もし気になる方は調べてください。そのなんかその新しい方のビスケの目の色がめっちゃ可愛いのよ。すっごいキラキラしてる。で特にあのそのオープニングの時のなんか目のキラキラ度合いというかそれがねめちゃめちゃ好きで、だいぶちょっと似てるんですよ。だからね最初これ見た時もうまんまじゃんと思ってね買っちゃいましたね。そう昔のアニメと今のアニメでね、あの昔のアニメっていうかね1回目と2回目でね全然ね色が違うんですよ。髪の毛の色も目の色も違うし、まあ 服の色は若干違うかなっていうぐらいなんだけど、そうそう、貝ね、もうよく昔は海行ったら貝拾いしてました。皆さんは今日は木曜日だよね。今日木曜日ですけどやっぱお仕事の方が多いだろうね。そう明日節分だよ。みんな節分、私は節分はねあの豆まきよりも恵方巻きがもう節分メインだと思っちゃってるんで、大好きなんですよ太巻き寿司が。だから明日コンビニで買えるかな、コンビニかスーパーで買って食べたいんだよねお昼に。毎年楽しみにしてるの恵方巻きを。もう今年は豆を食べるのもありだなと思って、この前人に差し入れでいただいたなんだっけ、砂利豆ですね、砂利豆を差し入れでいただいたんだけど、それを食べるのはちょっとありかもって思って。そう、その子めっちゃ砂利豆が好きで、そう、あっていうのもあのジョマエラブのキャストさんなんですけど、そうそうそう、あの伊藤葵ちゃんっていう子ね、同じ愛媛県出身の子なんだけど、その子がすごい砂利豆好きで、砂利豆お裾分けするよっつって、で私砂利豆ってなんかどんなのかちょっと分かんなかったけど、あのパッケージ見て思い出した、食べたことあるって思って。そう私も結構好きだなって思ってたやつだって、こちらのね差し入れポーチに入っております。じゃ差し入れポーチの中身も整理して、あの2月中とか結構もう賞味期限が近いものから食べとこうと思ってさ、これですね砂利豆2袋ある、本当は3袋ぐらいもらったんだけど私が1個食べました。この黄色のパッケージ超懐かしいんだけど、めっちゃいろいろね差し入れがいっぱいあって食べとかなくちゃって思ってさ、今日でもどれか食べようか迷うんだよね。お菓子なんかお菓子ってあんま毎日食べない方がいいのかなとか思ったりさするんですよ。結構さいっぱいもらうだけもらってさちょっと賞味期限切らすってこともたまにあって、そうそうできれば切らさずに食べたいと思うんですよ。そう
どのぐらいの頻度で食べるんだったらいいんだろう、お菓子って。そう、とかさ、結構差し入れでいただいたはいいけど、これ賞味期限いつまでだっけみたいなのとかいっぱいある。そうだから、大体でもさ、大体その差し入れのお菓子ってさ、だいたい差し入れのお菓子ってその箱に入ってるじゃないですか。で、まあ、だいたいその箱にさ書いてあるじゃん、あれ賞味期限いつまでですよみたいな。まあ、それを最近取るようにはしてるんだけど、たまに忘れることがあるんですよ、それを。だからそういう時は結構さ、賞味期限調べて、ああなるほどこの日までねみたいな見てからなんか食べるってことはあるかな。でもその今回そのジョン・マイ・ラブの公演期間中もいっぱい差し入れいただいて、でマジでいっぱいあるから、やっぱこれって取った方がいいよねと思って取ってさ、なんか取るだけ取って、私そんなにお菓子を頻繁に食べないのにすごい取って、しかも結構賞味期限割と間近なものいっぱいあるなって言って、賞味期限が短いやつね、結構和菓子とかさ、そう短いじゃない、だからもういっぱいあってそういうのちょっとやばいなって思いつつ、でもちょっと先に食べた方がいいよな、これっていうのから食べてます。でもそしたらね、っていうか今日若干鼻声ですね若干鼻声。そしたらね、お姉ちゃんがさ、菊の役感想お疲れ様っていうので、ちょっとプレゼントくれて、お菓子なんだけど、めっちゃ嬉しかった、それが。うん、結構私もらってすぐ食べないことが多い。農水省のガイドでは1日の食事の適量の10%程度とあるけど、ちょっと多い気が。10%？ ちょっとごめんね、マジで全然コメント進んでなかったですね。10% 程度ってことは、でも例えばじゃあ1500カロリー食べるとすると、10% だから 150g、150カロリーってことでしょ。まあでもそんなもんかいね。え？そんなことない？適量？カロリーの問題じゃなくて？わかんない。でも大体その間食していい
だいたいその私が今まで見たのは、まあ1日200完食は200カロリーまでっていうのがあって、そう。でも私やっぱ和菓子好きだからね、ついつい取ってしまうんですよ。そう、しかもあのやっぱもうぜひ取ってみたいな、もう残っちゃうのもあれだからぜひ取ってみたいな風にめっちゃ言われるから、ついつい取ってしまうんだよね。で大体私は家族にあげることが多いです、自分で取ったのに。最近はね結構いっぱい食べるからさ、一日成人平均が2000だから 10% に200ぐらいらしい。そうなんだ、じゃあ私もうちょっと控えた方がいい。私だいたい1500カロリーぐらいなんですよ。もうちょっと取ってる時もあるんだけど、1600とか。でもあんまお菓子食べないからいっか、別にクッキー1枚ぐらいじゃどうにもならんよ。そう、ちなみにそのお姉ちゃんからもらったやつがこれなんだけど、これそう、アトムとウランちゃんのおまんじゅうです。まあ、私おまんじゅうが好きっていうのはあるんだけど、あの鉄腕アトム好きなんですよ。そうで、私これは知らなかったんだけど、そうそう、なんかこういうのがあるらしくて、アトムの方が栗まんじゅうで、ウランちゃんの方は普通に、これはこれ何やんなんだろうか、和、あの和に数字の3に砂糖の糖で和三糖かな、違うかな、ちょっと知ってる方教えて。そう、なんかこれをくれて、だからこれもね賞味期限が割と早いので食べたいと思います。でもお菓子食べすば、お菓子ばっか食べて大丈夫かな。昨日は、昨日もねおせんべい食べちゃったんです。まあせんべい2枚ぐらいだったらどうにでもなる、どうともしないよ。でもあんまりなんかその毎日さ習慣でお菓子食べるのって良くないのかなって思ってさ、ちょっと悩みではある。ちょっとね、今日は多分クッキー1枚は食べるかも。いや、和三盆じゃないのよ。そう、和三盆じゃないんですよ。砂糖の糖だから。ちょっと調べよう。あ、和三盆糖ってこと？和三盆糖ってことかしらね。でもそうとしか考えられない。なるほどね。じゃあそういうことですね。でも絶対美味しいね。そう、絶対に食べなきゃ。マジでいろいろもらったんですよ。とか、まあちょっと今日はその賞味期限がちょっと近いものしかないけど、これカスタ丼とか、初めて見たカスタ丼とか、あとは
よもやまかな、これ本当に和菓子ばっかですね。とかこれはなんだ、旅枕ですね。でも和菓子は食べやすいです。まあそりゃさあ糖質とか炭水化物は結構入ってると思うんだけど、私あんまり炭水化物はそこまで気にしてないから、私どっちかというと脂質気にするから、これは信濃道でいいのだろうか。とかですね。であとは今年に入ってもらったものがまだまだいっぱいあるよっていうのばっかなんですけど、とか去年もらってこれ結構前じゃねっていうのもあるけど、一応賞味期限調べたらまだ大丈夫そうだなとは思ったから一応食べる。一応そういう時ちゃんと匂いは確認するんで。と結構私脂質気にするから、あんまりまああまりにもさ、やっぱ和菓子1個まんじゅう1個だとさ結構その糖質というか炭水化物が割とドーンってくるけど、まああんまりは気にしてないかな。私脂質の方がちょっと気になるから、そういう意味では和菓子はあんまり脂質ないのでね、私的には嬉しい。でもそうやっぱねついつい取っちゃうんだよ、なかなか食べきれないのに。そう、まあでもそういう時はだいたい家族にあげてます。でも逆にね、なんか2期のジョーマイラブ2期の千秋楽の時にその共演した瞳子からもらったビスケットが行方不明で、食べようかなって、それそろそろ賞味期限やばいかもしれんけど食べようかなって思ったら行方不明で、どこ探してもないから、もしかしたら誰か食べてくれたんかなって思って、ちょっと食べたかったけど、なんか食べてくれてるんだったらそれはそれでいいやって思いました。そう、なんか賞味期限過ぎてもう食べれないねってなって捨てるの嫌だしただちょっとまだ誰にも聞けてないからちょっと聞こうと思うこれビスケット知らないみたいな、誰か食べてるんだったら全然いいけど誰か知らないっつって聞いてみようかなって思ってる。マジで今日鼻声じゃない？めっちゃ鼻声なんだけど、うん、入ってないポーチには結構大きいビスケットだから、そうビスケットっていうかポテチみたいな感じでさ、ポテチみたいな感じで一袋にいっぱいパーって入ってるやつなんですよ。そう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 、だからちょっと一人じゃ食べきれないなって思って、まあ別に鼻ちょっと鼻声でもちょっと発声すれば多分治るよでも体調にはね気をつけないとなんで、そうね、そこはもう気をつけましょうね本当にね。じゃあそれじゃあ今日はここら辺で終わりにしたいと思います。この後ちょっとドライブをやる、ギルドバトルあるし。はい、それじゃあ今日は雫公演頑張ります。じゃあランキングを読みますね。13位から13位ともさん、12位七田さん、11位ソランさん、10位キャパさん、9位川端慎二さん、8位飯田博之さん、7位モノサルさん、6位マモさん、5位ハヤちゃんさん、4位プレジョンさん、3位カリネコでも好きだよさん、2位夏目さん、1位がカラスのカーコさんでした。はい、それじゃあ今日も見てくださってありがとうございました。じゃあまた劇場公演でお会いしましょう。またねー、ありがとうございました。またね。